1997年9月にデビューした6代目アコードは、フレキシブルプラットフォームというフロアを使い、アメリカ向けの3ナンバーボディと日本向けの5ナンバーボディを作り分けた。これは先代モデルが日本では大きすぎるという声があったためである。日本向けアコードセダンのボディは全長4635mm、全幅1695mm、全高1420mm と完全に5ナンバーサイズ。ただしアメリカンテイストでヒットしたワゴンだけは専用パネルを使うことで3ナンバーサイズが継承された。バリエーションは実に多彩。当初のエンジンは 1.8 リットルから 2.3 リットルまでなんと8種類が選べる。先代では SIR を除けばオートマチックのみだったギアボックスは、今回からマニュアルも選べるようになり、駆動方式も FF と 4WD が用意された。当初の最強モデルは200馬力の2リットル直四 DOHC VTEC を積むマニュアル専用モデルの SIRT であった。この SIR は1999年にワゴンにも追加されるが、こちらは2リットルではなく 2.3 リットルエンジンで200馬力を達成していた。一方、ワゴンの最人気グレードが 2.3VTL で、扱いやすい158馬力の 2.3 リットル直四 SOHC VTEC を搭載する。6代目アコード最大のハイライトは2000年に追加されたユーロ R である。ヨーロッパで販売されたアコードタイプ R の日本版とでも言うべきモデルで、1リットルあたり100馬力を絞り出す220馬力 2.2 リットル直四 DOHC VTEC という強力な心臓を与えられていた。ギアボックスは5速マニュアルのみで、引き締められたサスペンションが生み出すロードホールディングは下手なスポーツカーでは歯が立たないほどの圧倒的なハンドリングを生み出した。